世界のジャパンチャンネルへようこそ。今回はアメリカ鉄道を支えている日本にしかない技術についてご紹介していきます。日本の製鉄会社である新日本製鉄と住友金属は2012年に統合し、新日鉄住金としてスタートしました。この新日鉄住金は世界の鉄道技術に欠かせない技術を持っています。例えば鉄道のレールです。日本の新幹線に乗って揺れを感じることはほぼないですが、その理由は重量の重い世界最高品質のレールを使用しているためです。そして、そのレールの加工技術を持っているのは旧新日本製鉄だけなのです。アメリカではアムトラックという貨物列車が大陸横断鉄道を大型コンテナを積んで走っています。この貨物列車を支えるには重く高品質のレールを使うしかありません。また、新幹線のように時速 200km 以上で走る高速鉄道の車輪を作れるのは旧住友金属を含め世界で数社しかなく、日本の技術が世界でも引っ張りだことなっているのです。近年、世界の鉄道レールが大きく変わってきています。日頃から当たり前のように電車には乗りますが、その電車のレールにはあまり関心がない人がほとんどではないでしょうか。ところが今、世界では日本製レールに需要が高まっているのです。鉄道レールは現在1メートルあたりの重量が 60kg が主流なのですが、これからは 80kg レールが主流となりそうなのです。なぜかというと、重いレールの方が重い列車を走らすことができるからです。ところが、この 80kg レールを製造できるのは世界で日本のメーカーしかないのです。そのメーカーは新日鉄住金の機密製鉄所と JFE スチールの東日本製鉄所の2カ所しかありません。今、アメリカは大陸横断鉄道のコンテナ列車の重量が大きくなってきて、レールの強度が問題となっています。今の 60kg のレールでは無理が生じてきたのです。これに対応するには 80kg レールに置き換えるしか方法がありません。ところが、アメリカでは 80kg のレールを作る製鉄所はないのです。アメリカでは今、約38,000キロもある3本の大陸横断鉄道があるのですが、徐々にこの 80kg レールに入れ替えています。以前、オバマ大統領が日本に来た時に、安倍総理に日本の鉄道技術をお願いしたいと要請してきたのですが、その技術とは 80kg のレールのことなのです。このレールになれば、大量の貨物を一気に運ぶことができるわけで、アメリカの物流革命の担い手としての期待が大きいのです。日本で鉄道の脱線事故が少ないのは、この 80kg レールが採用されているからということも理由の一つです。東海道新幹線も 80kg レールにどんどんと置き換わっています。もともとレールは消耗品です。車両もレールも製鉄でできており、この2つが擦れ合って摩耗していきます。しかし、この 80kg のレールを使用すると、超高速で走る車両の揺れを大幅に減らす上に、レールの摩耗を防ぐことができます。そのレールを製造するには、圧延機の能力が強力で、1本30メートルもあるものを、均一に800度で加熱できなければいけません。これには、大変な技術と設備が必要で、日本の高い技術があってのものとなります。鉄道というのは、経済効率が非常に高いのです。しかも、公害の発生も低いというメリットもあります。これからの世界は、鉄道が建設ブームになりますが、当然これに合わせて、80kg レールの需要は世界的に高まると思われます。鉄道車両の車輪も、日本は
世界に誇れる技術があるのです。過去にあった出来事で、ドイツ高速鉄道の大規模な脱線事故は車輪構造が問題でした。それは、車輪の構造が自動車のタイヤの構造のように、車輪に別のリングをはめ込む構造になっていて、これが外れて脱線したそうです。このように、車両と車軸は外れると脱線しますが、新日鉄住金は、なんと、車両と車軸を一体で鍛造することができるのです。そうすれば、車両と車軸が外れる心配はなくなります。日本の鉄道はすべて一体型になっていたので、当時の JR のインタビューで、日本の新幹線では考えられない事故ですと話していたのが印象的でした。また、日本は新幹線のように時速 200km 以上で走る高速鉄道の車輪を作れます。こういったすごい技術を持っているのは世界中で新日鉄住金だけなのです。130年前の日本はレールや車両を輸入に頼っていたけれど、国産化の努力と改良を継続した結果、世界の高速鉄道の基幹部分の大半を占めるまでに成長しました。日本の継続的な努力を誇らしく思いますね。この日本の技術に対して世界からコメントが寄せられていましたのでご紹介します。世界中の業者が日本市場に参入して日本の技術を習得。今の中国もそうして経済大国になった。で、世界はその中国に毒されようとしている。力を持たせるべきではなかった。本当に日本人すごいです。尊敬しています。日本のものづくりの技術は世界屈指のレベル。ものづくり大国、日本。日本人のすごいところは国産化に到達することに尽きるのではないでしょうか。自分たちの手で作り上げる志の高さが今の高水準の科学技術を生み出しているのだと思います。これは真似しようと思っても真似できるようなことではありません。日本の鉄道のすごいところは事故の少なさだよ。日本人の細やかな気配りの整備や事故を起こしてはいけないっていう責任感だよね。日本のインフラは速さを競うものではなく、常に安全性と快適性を追求するものである。したがって、インフラの計画性を重視し、その土質やその国の気候などを徹底的に調査分析するところから始まる。簡単に脱線したり、橋が崩壊したり、ダムが決壊するなどの事故が起きない整備を行う。時間はかかるが、間違いないものを作る。これが日本ブランドである。同じようなものは作れるだろうが、あくまでも日本ブランドではない。形だけ似せたまがいものである。日本ってすごいな。本当に発展している国は公共交通機関に力を入れるんだよ。鉄道や歩道を軽視する国とは真逆なのさ。鉄道が好きな人にとって日本はまさに天国だな。日本の新幹線が安全で素晴らしいのは日本製だからではない。新幹線をメンテナンスする日本人が素晴らしいということを忘れないでほしい。鉄道は文化だ。日本製の車輪や車軸がアメリカの文化に溶け込んでいくことを期待します。日本で自慢すべきものはいろいろあるが、間違いなくそのうちの一つというか最高のものは鉄道の技術と言えるのではないでしょうか。鉄道発祥の地、イギリスでは今や日本の技術で新しい交通体系に挑戦しつつあります。日本って本当に素晴らしい国だ。レールは暑さや寒さで伸び縮みするが、断面が斜めにカットされたレールを見て、なんて賢い方法なんだと思った。そのレールがどれだけ使われてるかは知らないが、日本の技術力はすごいのですね。尊敬します。日本独自のものがたくさんあって、技術者の皆様の努力や研究が日本の発展につながっていて、未来が楽しみですね。
せっかくの技術を盗まれないように注意してください。日本の技術を世界が認めているのが伝わってくるコメントばかりで誇らしいですね。これからも日本の技術者たちが努力を続けて世界に誇れるものを作ってくれるよう願うばかりです。動画をご覧いただきありがとうございました。グッド評価、チャンネル登録の方もよろしくお願いします。またのお越しをお待ちしております。